これで前出し乗せていけそうですか？これでちょっと前出すぐらいでいけます？乗せんのにまた出過ぎじゃないですか？下がりすぎる？いや、もうちょっとこっち持ってきて最後出してからそう、だんじり一回もうちょっと外にこしたいんで、ちょっとこっちだよ。せーの。やろう。いけます。せーの。せーの。おお。ちょっとだけ出して。はい、もうちょい前出します。せーの。はい。せーの。いきますよ。はい。せーの。はいはいはい。あざ書いて。あざ。はい。せーの。100分。いいね。せーの。はい。これでちょっと前出し乗せます。はい。任せれます。セットいけます。まだまだや。できたら変わるかもしれんけど、駒の真ん中になるようにしといてほしいな。ちょっと変わるかもしれへんけど。そうですね。ここから締めてからいきます。いけるぜ。じゃあ前とか。いけますか。いくよ。せーの。バックバック。せーの。せーの。ちょっと取りますよ。あざもらいます。せーの。せーの。いけますね。いけます。ちょっと取りますよ。はい。せーの。もうちょいする。オッケー。いきますよ。はい。せーの。オッケー。いけます。オッケー。じゃあここで。ちょっと狭いか。いける。もうちょいもらえますか。いけるか。結構パツパツな気がする。はい、行きまーす。ほーらー。
でもどっちみち取っといてほしいから取って。もうちょい消してね。せーの。開けてなんか。すみません。ちょっとだんじり下げてこれ一回抜いてやりましたいね。するんで。下外す。だから多分そこ。はい、お願いします。下げていいですか。はい、下げて。せーの。一回抜いてください。だんじりちょっと移動しますんで。一回こっち向けて、ちょっと前出して、ケツこう振って、やり回しできるようにします。ちょっとこっちの。あざ取ります。あざ。せーの。せーの。これでちょっと前出します。せーの。はいはい。ね。せーの。どんなもんかっていけるね。それでちょっとバックしてよ。そこやってまだ変わるやろね。それでそのままコマ入れようか。バックして後ろこれ入れるもんバック見といてな。じゃあもうギリギリでいいで扉。それでもいいけどな。ちょっと開いとった方がええやろ多分。左側の人間ら多分。その分当たるぐらいしたら多分乗せる分だけ前来るからスペースできる。これでバックしようか。バック。バック。とこまでちょっとギリギリぐらいまで。ギリギリぐらいまで。はい。でこれで。ちょい前ぐらいで言っといて、ちょい前ぐらいで。ちょい前ぐらいで言っといて。せーの。せーの。前。せーの。どんなもん。どうする？これやりましょう。ちょっと走るみたいな形でいくか。ここでちょい乗りして、声出してって。やりましょう。終わってからで。終わってからで。もう一回ここで。はい。せーの。
バラバラやろ。バラバラやろ。ガチャガチャしすぎや。合わせやな。ガチャガチャしすぎ。全く合ってない。一人の前にまた帰ってもうてるから。もう一回いくで、もう一回同じパターンで。はい。2発ずつでいこうか。あら行こう。せーの。いきますよ。はい。
行きます。朝行きます。せーの。行きましょう。はい。もう一発ずつやって終わろうか。もう高いやから一回ずつ。せーの。前オッケー。はい。下げですね。下げ下げ。はい。
チャンネルでせーのはいちょっと前だとか。はいせーの前も見とけよ。ちょっとストップ待てよ。ストップ。本当かなお前。じゃあ取るで。せーの。これで前行きます。はいせーのオッケー。あじゃあ返そうか。せーのせーの。ちょっとバックしたら。ちょっと。はい。ちょっと。せーの。ちょっとバックしてからの方がいいんちゃう。そのままいてちょっとせーの。これでバックお願いします。せーのストップ。どれぐらい？ちょっと。ちょっと。せーのいけるかな。せーのあと帰って。せーのこれでまっすぐで。はい。
それがもう器用じゃないから、自分らダメでって言われる。ああ。